おはよう。元気かみんな、コラム。ふわ甲子園のサイレンやめて。何のアニメだったら真似できる？わからん。なんか言ってみて。ピカチュウ？ピガビー。ピカチュウ。ドラえもん？僕ドラえもんです。バイキンマン？はひふへほ。にゃんちゅう。なんちゅうだな。なんちゅうだな。みんな元気かな。ハム太郎。くしくし。ハム太郎なのだ。ねえねえくん。僕ならくん。ルナさん。やばいって。エマさん。相沢エマです。相沢エマです。ベニさんがマジでできないの。セクシーなのと役もベニです。マジでできん。色気がないからか。おいお前喧嘩するか。セクシーなカービィ。はーい。はーい。これは